っていうのを感じました。で、リュウさんの質問の中で答えが違ったのが一つだけなんですね。似ているところがあるのかもしれませんね。最後の質問何ですか、あれは。気を使わせてどうする。的に気を使っていただけるのでありがとうございます。ただね、高橋さんの笑顔には自信がないっていうのはもう驚きがないですね。シャシャってのがいいんだよね。日本で今一番笑顔と言っていても過言ではないですからね。以上、三田ミッションでした。札幌の自立支援施設で火災、死者が出ています。お休み前にディープセラの傷んだ爪に染み込んで夜の間に施設補修。ナイスメモ、ナイスメモですし、6種類の足つめ用の便秘、満便、お腹の張り、それぞれ違う辛さに見えて、どれも原因は大腸に。ザ・ガードは熱の菌が生きたまま大腸へ。